こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はシッキム州のプレームシンタマン首相とご自宅で会見されました。ダライラマ法王はインドのナレンドラ・モディ首相の73歳の誕生日にお祝いのメッセージを送られました。9月19日から28日まで第6回チベット亡命議会が開催されました。ボソナムテンベル議長及びペンバツリン首席大臣は中道構想センター設立記念日に出席しました。情報国際関係省は西ベンガル州とシッキム州の4都市で11日間にわたるチベットに関するセミナーと巡回展を開催しました。天神人民議員とチベット人コミュニティは米国議会指導者との会合を開催しました。テロ・トゥクルンボチ代表はモンゴルの4つの都市を巡るモンゴルツアーを終了しました。オーストラリアのチベット情報局はチベット人週末学校講師のための研修を開催しました。ワシントン DC チベット事務所代表のナムギャルチョル博士はポートランドの北西チベット文化協会の設立記念日に参加しました。隣人玄関代表は欧州議会議員のディビッド・レガシーと面会しました。リサシン元オーストラリア上院議員が亡命チベット議会を訪問し、ペンバチリン首席大臣とも面会しました。外交政策を超えたチベットと題されたセミナーで専門家がチベットの深刻な状況を強調しました。今週の木曜日、ダライラマ法王はシッキム州のプレームシンタマン首相と閣僚一行に自宅で面会されました。その後、タマン首相は自分のフェイスブックでシッキム政府が法王を10月の第2週に現地に招待したことへの深い感謝の意を表明しました。タマン首相はまた、シッキムの人々が法王の訪問を心待ちにしており、熱烈に歓迎する準備をしていると述べました。先週の月曜日、ダライラマ法王は73歳の誕生日を迎えたインドのナレンドラ・モディ首相に手紙を送りました。その中で法王は G20 の議長国としてのインドの成功をたたえ、バスデバ・クトゥンバカム、一つの地球、一つの家族、一つの未来をテーマとしたサミットが大変素晴らしく、またこのテーマが人類に対する法の信念に強く共鳴すると述べられました。法王は国際舞台におけるインドの地位の向上と科学技術力を評賛し、インドの人々の希望と願望の実現するために、モディ首相の健康と成功を祈られました。今週の火曜日、第17回チベット亡命議会は6回目のセッションを開催し、チベット内部のチベット人との連帯に関する7項目の決議を採択しました。この会期は2023年9月19日から28日まで予定されています。議長は冒頭の挨拶で議員によるチベット人居住やコミュニティへの定期的な訪問3回にわたる戦略会議、インドの各州におけるチベット人養護プログラムなど、チベット亡命議会の取り組みについて説明しました。そしてチベットの厳しい業況について演説した議長は、公式な連帯決議と不法への経緯を伝え、さらに規則検討委員会の作業について最新情報を提供しました。最後にチベット人同士の団結を呼びかけ、中国とチベットの紛争の解決するためにすべての人々が協力し、一致団結して努力するよう呼びかけました。引き続き首席大臣でもある宗教文化省のペンバツリン大臣が本省及び参加機関の2022から23年度の年次報告書の概略を発表しました。続いて同省の概要報告書と常任委員会による見直しに関する討議動議が提出された後、ペンバツリン首席大臣が内閣の説明を行いました。
また今週水曜日、インド全土から集まったインド・チベット参加のメンバーの代表団が中央チベット政権を訪れ、内閣の事務所でペンバツリン出席大臣とチベットの自由闘争について会議と対話セッションを行いました。翌日の木曜日には、スレンドラ・クマル氏率いるインド・チベット参加のメンバーがチベット亡命議会を訪問し、現在開催中の第17期チベット亡命議会の第6回議会を傍聴しました。その後、一行はドマツリンティカン副議長と面会し、インド・チベット参加のメンバーとインドとチベットの関係やチベットの自由闘争について対話セッションを行いました。先週の土曜日、ケンポスナムデンベル議長、ペンバツリン出席大臣、ドルマツリンティカン副議長は、中道構想センターの15周年記念式典に出席しました。ケンポスナムデンベル議長は、中道のアプローチについて説明し、この中道政策が中国政府とチベット人、近隣諸国の双方にももたらす利益について述べました。バツリン主席大臣は、独立国家としてのチベットの歴史的地位の承認を求めることを優先し、中国によりチベットに関する誤った説明が他国によって事実とみなされる危険性を払拭するという第16回内閣の戦略的アプローチについて述べました。主賓の元首席大臣であり、女優でもあるサムドン・レンボチェはスピーチの中で、中道アプローチが中国とチベットの対立に対する唯一の平和的解決策であり、この責任は一般市民を含むすべての当事者がそれぞれの立場で責任を負わなければならないと主張しました。このイベントには、亡命議会の現在の議員と元議員、ダライラマ法長の秘書、ダラムサラのチベット人居住区の役員、中道構想センターのメンバー、そして一般市民が集まりました。国連欧州連合人権デスクは中央チベット政権情報国際関係省のチベット博物館とともに、西ベンガル州とシキム州のコルコタ、シリグリ、ダジリン、ガントークの4都市にまたがるインドとチベットに関する展示を含む11日間にわたる講演ツアーを開催しました。セミナーにはサンスクリット大学の学生と教職員40名以上が参加しました。北米の天神人民議員とミネソタ州のチベット人コミュニティのメンバーは今月、米国議会の指導者であるエミ・クロブチャ上院議員、ティーナ・スミス上院議員、ディン・フリップス下院議員、イルハン・オマル下院議員との一連の会合を開きました。同グループは米国議会における法案、チベット中国紛争の解決促進法の重要性と意義を強調し、この法案の共同スポンサーとなるよう議会指導者に要請しました。これらの会議では法案の支持を求める有権者の署名入りはがきも提出されました。連合はまたチベット国内の危機的状況、チベット語やチベット文化を一掃しようとする中国政府の政策の実施についても話し、中国によるチベットの環境破壊についても懸念を表明しました。モンゴル、ロシア独立国家共同体諸国のチベット事務所の代表であるテルトゥク・リンポチェは9月7日から17日までディルブ不等々財団とモスクワを拠点とするチベット事務所であるチベット文化情報センターの主催によるモンゴル国内の4都市ツアーを終了しました。このツアーの目的はダレイラマ法王の1959年以前のチベットでの生活と亡命生活、そして法王が世界的な舞台で果たした影響についての認識を高めることでした。テルトゥク・リンポチェはダレイラマ法王の著書、宗教を超えての中で述べられている人類の一体化のビジョンについて語り、また宗教の信仰にこだわることなく温かい心を育むことの重要性を改めて強調しました。またリンポチェは代表としてバンヤホンゴル、ゴビ、アルタイ、ウラスタイ、モロの各都市を訪問しました。このツアーでは写真展、映画上映、ディルブフトート財団がモンゴルで出版発売したモンゴル語版の宗教を超えての配布などが行われました。
キャンベラのチベット情報局は9月18日、19日の2日間、チベット人終末学校のオーストラリア在住の教師のためのバーチャル研修を開催しました。研修の初日には、チベット情報局のカルマシンゲ代表がオーストラリアにおけるチベット人終末学校の状況について説明しました。タランドロマ文部大臣は、家族が子どもたちのチベット語教育に責任を持つ重要性を強調し、講師たちに良い人間を育てることの重要性について助言しました。文部省はオーストラリアチベット終末学校に教科書やその他の学用品の配布におけるあらゆる支援を約束しました。このバーチャル研修には7つの地域から集まった50人のチベット終末学校の教師が参加しました。9月16日、ポートランドチベット協会に所属するチベット人終末学校である北西チベット文化協会の創立30周年記念式典が開催され、ワシントン DC チベット事務所の代表であるナムギャル・チョルー博士が主賓として出席しました。ナムギャル・チョルー博士は北西チベット文化協会の30周年の成功を称えるとともに、主催委員会の社会への貢献、年配のチベット人たちへの感謝の意を表しました。ナムギャル・チョルー博士はチベット人権擁護活動とチベットの自由闘争が継続できるよう、若いチベット人を育成し教育するよう、協会に要請しました。イベントには、元首席大臣で法事務所代表のテンジン・ナムギャル・テトン氏、元チベット国会議員のワンチュク・ドジェ氏、北西チベット文化協会の長年の交流者であるエリック・リメルソン氏とその家族、クラック郡の高等裁判所判事のセリン・コネル氏、その他スティーブ・ホガン市長などが参加しました。ジェフリー・ A・ クマリ上院議員からは、チベット文化の保存という重要な活動のための資源を促進することを表明する挨拶状が送られました。今週の水曜日、隣人玄関代表は欧州議会のディビッド・レガ議員と会談しました。会談の中で玄関代表は欧州議会におけるブリュッセルのチベット事務所の努力に対する支援に感謝を表し、欧州議会議員にチベットの現状について説明しました。レーガン議員は悪化するチベット情勢に深刻な懸念を表明し、チベットへの支援を継続することを再確認しました。両者は実質的な議論を交わし、定期的に連絡を取り合うことに合意しました。レガ氏はスウェーデンの政治家で欧州議会最大の政治グループである EPP と呼ばれる欧州自民党に所属しています。9月13日、ニューデリーのインド・チベット連絡事務所とヒマラヤ研究センター、シブ・ナダル・エミネンス研究所、シブ・ナダル大学、グレタ・ノイダが共同で外交政策を超えたチベットと題するセミナーが開催しました。セミナーには若者でチベット学者のクロド・アルピ氏、国際チベットネットワークのシニア研究員のロブサン・ヤンツォ博士、そしてシブ・ナダル・エミネンス大学ヒマラヤ研究所のジャビンティ・ジェコブ博士が参加しました。インド・チベット連絡研究所ニューデリーのコーディネーターであるトゥプテン・リンジン氏は、チベットの現状を理解し、チベットの運動を支援する研究の必要性を強調しました。また、ダラムサラからチベット博物館も招かれ、学内でインドとチベットの関係と題した写真展がキャンパス内で開催され、多くの学生や教員で賑わいました。先週の金曜日、オーストラリアの元上院議員であり、オーストラリア・インド研究所の責任者であり、長年のチベット人支援者であるリサ・シン氏がチベット亡命議会を訪問し、ケンポ・ソナム・テンベル議長及びドルマツ・リンティカン副議長と会談しました。リサ・シン元上院議員は、ペンバツリン首席大臣と内閣の事務所で面会した後、中央チベット政権情報国際関係省のノルジン・ジョマ大臣とも1時間にわたる対話を行いました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。